さあ始まりました絶望禁止バラエティピロライブ。当番組ではですね、私サイバーコネクト2代表の松山博が MC となり、エンタメ業界の絶望した話や絶望から這い上がった話を様々なゲストに伺っていきます。今回のゲストはこの方。こんにちは。ビデオゲームのディレクターとかをやっている横尾太郎と言います。よろしくお願いします。いやー、よろしくお願いします。目線が低い。頭の位置こんだけちゃうからね。そうですね。はい。頑張ってそこを見てください。俺はそこにいるという気持ちで見てほしいなと思います。はい。なんかもうちらっと椅子がね、はい、もう一脚見えてる、動いてる。これ見切れてた。そうだね。今退出しました。こっち側にいるんですね。本体は。そう、まあこっちが本体ということでね。はい。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日はどんな話をすればいいんですかね。いや、なんかね、いろいろこうトークテーマにのっとった形で話はしていくんだけども、前回のゲストだったね、前回ちょっとリモートで生放送やったんだけど、スクエアエニックス、斉藤洋スピ、彼からね、次の紹介は横尾太郎やって言われて、このピロライブ最終回にしてやると。横尾太郎がむちゃくちゃにして多分それ以降もう配信できんくしてやるみたいなこと言ってましたけども、お手柔らかに。じゃあまずバカなの？もうその話をじっくり深掘りしていきたい。絶対そっから来ると思ったけどその話から行くのが俺いいかなと思うんですけど、一個もないよ。一個もないんだ。一個もないよ。なんだろう、いや、なんなら今の僕が言ったもん、ピー音が被ってる感じですかね。完全に被ってるよね。お客さんには何のことかさっぱり分かってないはずやからね。なんか僕言っちゃダメなこと言ってダメだよって今怒られてる。今なんかすごい面白かったのが、カットされるんですかって言ったら、そのズームの遠くの画面からうなずいてる絵だけははっきりとこっちに伝わってきました。うちね、ちょっとね、画面のこっち側でね、福岡本社の係の人とかいますからね。じゃあそれを話さないとなるともう話すこと今日特にない。なんで？いや、あるやろ他にもいろいろ。じゃあなんか改めてちゃんと尺を稼がないとダメなんですよ。まあそうだね。ちょっと一応ね、トークテーマあるからさ、順番にちょっとやらして。はい、わかりました。はい、まずね、まず一個も紹介してないけども、はい、順番にいきます。横尾太郎ってどんな人？わー、パチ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 って、どういう質問？いや、さ、もともとまあ言うと俺らほらまた同い年クリエイターじゃない。なるほど。ヨースピーもそうだしさ、1970年生まれ。なるほど。で、もともと大学？僕大学です。神戸芸術工科大学を出ていて、それからナムコに行きました。だよね。ナムコ行く時ってもう大学時代からゲーム会社やっても決めてた感じ？そうですね。その前に俺が何者かは特に説明しなくていいんですか？まあ大丈夫か。なんかさすがに知らん人見てないと思うから。YouTube のコメント、なんだろう、説明欄の冒頭に書いておいてもらえれば。それもちゃんと表示してるから大丈夫。ゲームディレクター横太郎が来ました。ゲーム業界志望ってもう自分で決めてたの？そうですね。大学の頃からゲーム業界に行こうと思って。だってその頃俺らの時の大学の時って多分スト2全盛とかさ。そうですね。そんくらいだったじゃない。でファミコンからスーパーファミコンになってギリまだプレイステーションも出てなくてさ。そうですね。まだバーチャファイターもその前だったと思うからさ。その頃出てたのがスターブレードとかでするで、その後にリッチレーサーが入る直前か直後ぐらいに出たんですよ。ゲームセンターで。で入って1、2年してプレイステーションが出たっていう。やっぱそんな感じだよね。3D が始まるのってだいたい一緒ぐらいに入りました。だけど学生時代ってゲーム会社行こうって思った時って 3D のことあんま考えてなかったよ。いや、僕実は大学の専攻が 3D の CG。マジで？神戸ってそんな早かったの 3D？ そうなんですよ。新設校でそもそも僕 3D の CG がやりたくて、それができる場所早かったな。じゃあそうですね。パソコン大好きっ子だったんで。そうなんだ。結構ね、その学校系のその 3D を教えたのって多分一番最初からデジャリとかあの辺だったはずなんだよ。デジャルとか全然なかったです当時は。そういうこと。あったのかもしれない。僕はあったんですよ。そうですか。そうだって台東とかいくつかその大手メーカーはみんなサラリーマンが開発者をデジャリに1回半年研修に出してそこで 3D の勉強をさせて会社戻して 3D のゲーム作らせてたのよ。そうなんですか。僕松山さんと僕多分大学入ったの一緒一緒で卒業するのも一緒なんですよ。なんか1年留学してるんで。
そういうこと。はい、だから卒業1年じゃあ1年後か。遅いですよね。なるほど。で入学は一緒だと思うんですけど、入学って1989年だよ、89年って CG のもうなんかCG ってみんな何みたいなハテナみたいな、いやいやそうよだったじゃないですか。ドットしか頭になかったもん。そうですよね。で当時ギリギリマウスMac の白黒のやつがあるかないかみたいな、そのぐらいの時代なんで、もう3D のレンダリングとか全然普通の人は触れない時に、大学がたまたまシリコングラフィックスのワークステーションを導入して。何千万もするやつやろ。いやもう何千万じゃ効かない気がしますね。だから冷蔵庫みたいなやつですよ。いやいやそうよね。最初のですね。それが入ってるって入るって聞いて、その大学に入ったんですよ。すごいな。だからコンピューターが大好きだったんで、高校時代から触っててパソコンを。じゃあもう結構パソコン少年そうですね。やったんや。けどプログラムの方には行かなかったのね。プログラムの方には行かなかったです。やっぱり才能がなくて、その辺はプログラムも当時書いてたんですけど、やっぱりなんか作る方が楽しくて、デザインとかそっちの方に行きましたね。じゃあやっぱ根っからの企画やったんやな。そうです。ナムコに入ってそこから10年ぐらい僕デザイナーでしたけど、そうよね、アーティストだったんでね。別にシナリオとかも特に興味がなくて、ディレクターになろうとも思ってなくて、なんかいいアーティストになれるといいなと思ってたんですけれど、なれませんでした。ナムコはナムコだけ受けたの？受けたのはナムコとセガとコナミの3社を受けて。実際どうだった3社は？セガナムコとセガ受かって、で当時、ナムコの方は、3D の基盤が良かったんでナムコに入った。まあそこはな。そうですね。